イクラの軍艦巻きは好きですか？僕はそこまで好きではないかもしれません。どうもこんにちは、松原真希夫です。ちょっとね、歯の治療をしておりまして、ちょっと声が通らないかもしれません。滑舌が悪いかもしれません。はい、よろしくお願いします。こちらフリーゲームですね。イクラの軍艦巻きと、恋する鈴木の恋から手書きのイクラの軍艦巻きとバラ謎のゲームでございます。イクラの軍艦巻きと恋をしていく、そんな恋愛物語ゲーム、早速やっていきたいと思います。恋する、あ、学校だ。今回はあの先輩と会える日、楽しみだな。新潟愛知ぶっ飛ばしすぎだろ、いきなりぶっ飛ばしすぎだって。エターナルフォースブリザード新潟のことそういうのラブノーはそう、あれでしょ、ラブとノーでしょ。愛知県出身だよ僕。エターナルフォースブリザードラブノー。どうしよう、どういうテンションで いけばいいんだろう。今日は大事なあの人と会う日なの曲はいいんだよな。その大事なあの人とは、あ、来た、ラブの丸書いてちょんということや。よう遅れたな、丸書いてちょん。あ、イクラの軍艦巻き先輩イクラの軍艦巻き先輩、丸書いてちょんちょん。すまんな、ちょっと部活で遅れちまってなちょんちょんで伝わるん、ラブの王は。先輩はイクラ軍艦巻きっていう名前なんだ。先輩はイクラの軍艦巻きっていう名前なんだ。ちなみにバンド部に入ってるよ。演奏してる時の先輩なんて一目惚れ間違いなし。どうやって演奏すんだよプチプチしちゃうわ。今日はそんな先輩とデート、幸せで仕方ないね。丸書いてちょん。そんじゃあ今日はどっか行っか。どうやらこの3つしか、選択肢はないらしいですわあ笑える。異空間に行こう、ブジロック行こう、レストランに行こう。食事でいいんじゃないかな。異空間、いや普通さ、普通異空間下じゃね。なんで一番最初に異空間行かせようとすんの。レストラン行こう、レストラン。丸書いてちょん。そうだな、ちょうどお昼だし何を食いに行こうかな。寿司屋にしましょういくらの軍艦巻き先輩も好きでしょう。丸書いてちょんちょん。おう、じゃあ寿司屋に行こうぜ。絶対いくらの軍艦巻き先輩見て寿司食いたくなっただけやん。あるね、デザートいっぱいある、スーパードライまで。これ本物じゃね。丸書いてちょん。さあ何を頼もうかな。丸書いてちょんしか喋れないんだね。先輩が先に頼んでいいですよ。丸？いいのかい？マジ？みたいな。え、いいのかい？どうぞ、好きなのを選びください。丸書いてちょん。それじゃあ、鮭と、これなんて読んだっけ？タラを頼もうかな。私はいくらで。はーい、少々お待ちください。丸書いてちょん。いやー、楽しみだな。私も楽しみです。どうぞ、こちらです。丸書いてちょん。来た来た。ちょっとこれ、録画してあるちゃんと。OK。丸書いてちょん。おお、来た来た。それじゃあ、食べようか。誰がどう、おう。いただきまーす。待って、いただきますは普通に喋ってるやん。僕、顔文字を使うな。おいしい。あ、ほっぺたちょっとピンク色になってる。丸書いてちょん、おいしいね。おいしいね。丸書いてちょん、ん、なんか白い粉みたいなのが回転寿司から流れてきたぞ。あ、あれは塩だよ。取りたいなら取ればいいんじゃない。塩なんかかけます。じゃあ一応かけてみようかな。まーるまるここは効果音だから いらなくない。まる書いて
チュンチュン。あ、なんだなんだなんだ、うまい。え、思いっきりさ、これ消せるわ。思いっきりなんか口がは、はわはわわわわわ、せ、先生、先輩がもっとかっこいいっすが、嘘つけどういう目をしてんだこいつは。エターナルなんだっけ、ブリザードアイスだっけ。先輩もこの姿になったらやることは一つですよね、世界征服に追い込んでやりましょうこうしてエターナルブリザードなんとかラブーノとイクラの軍艦巻先輩は今も幸せに世界征服しているそう。エンド3、恋愛成功、ハッピーエンド。Thank you for playing. Bye. Centipede Cosai. とんだ終わり方したな、おい。なんだ続きの恋からって本当に。あ、あ、ちゃんと見てなかったな。エターナルフォースブリザード。じゃあ今度先輩がロック好きなんで無事ロック行きましょう。おー、無事。俺これだけ読むわ。皆さんこの括弧の中ちゃんと読んでくださいね。まーる書いてちょー。それじゃあレッツゴー。うわー、すごい、たくさん人たちがいるね。曲もかっこいいし、いいね。てってって、あれ行く、乗ってきたー。おお、イクラの軍艦巻先輩が覚醒した。説明しよう。誰、節山明だって誰だ。節山秋田、なんだこれ。説明しよう。イクラの軍艦巻先輩はエモい曲を聴くと覚醒してしまうのだ。エモーションとか言うもんね、ロコモーション、エモーション。そして最終的には曲を演奏し始めてしまうのだ。うわー、めっちゃ揺れてる、めっちゃ揺れてる、めっちゃ揺れてるよ。あー、ちょっと、いやー、チラチラする。めっちゃ揺れてるめっちゃ揺れてる。いくらこぼれるやろこれ。わあ、ピアノの音もいい感じで素敵な曲ね、素晴らしいわ。ヒッヒッハー。ちょ、あれ、もうこれ役ってついてたっけラブソング、多分これ津田健次郎さんが声当ててんなこれな。歌詞も最高ね、グッジョブグッジョブ。こうしてイクラの軍艦巻先輩はスタッフが美味しくいただきましたとさ。どういう終わり方してんだよ、寿司屋行きて。おい、制作者、おい、いやいやいや、テロップないのかよちょっともう一回恋しよう。やっぱないよね、役って書いてないよね。ヒッヒッハの時だけやん。よし、異空間行ってみましょうか。そうだ、異空間行こうよ。回るかいでしょ、最近行ってないしな行ってたんだ、ちょっと前は、ちょっと前は行ってたんだ。こうして私たちは異空間へ行くことにしたこれ普通にお笑い芸人のコントの入り方でもいいと思うけどな。よし、異空間へ着いた。やっぱりいつ見ても飽きないね。まるかいてちょん。そうだな、やっぱりこの世の真理とは美しい、まるでこの世界に溶け込んじゃいそう。まるかいてちょん。テラスのフォーバーワールドを解明し象徴のなく開局の限度を挑む。何言ってんだ。うわー、全世界がブラックワールズ。私は
太陽、輝く太陽、ラブのなんか目覚めたぞ。全てはエンディングであり、始まりもそのうちの一つ。改造版ケルベロスが凍りついている、どういうこっちゃ。全宇宙が我であり、終点は私なのである。丸書いてちょ、え怒略怒略マルキューマルマルマル。そして誰もいなくなった。え、どこでセーブ、え、セーブできるタイミングがあったんだ。はいはい、ということで、いくら軍艦巻き恋愛物語でございました。ね、まあなんだろう、予想のはるか斜め上でしたね。はい、もうこんな感想いらんやろ。面白かったです。はい、それじゃあまた何かしらのゲームでお会いしましょう。チャンネル登録、評価お願いいたします。じゃあね、バイバイ。